見てくれてありがとう。私のチャンネルを購読してください。新しい動画が届くと通知が届きます。現職首相が駆けつけた国光氏のツイッターより、10月1日投開票の衆院選で、茨城6区から当選した自民党の国光文乃衆院議員4の支援団体が選挙活動で現金を配布するなどして、公職選挙法違反、有権者買収の疑いが強いことが、週刊文春の取材で分かった。案内状や領収書を入手し調査したところ、複数の有権者が現金授受を認めた。国光氏は元厚労省の医系技官で、保健局医療課課長補佐などを歴任。退官後、017都市の衆院選で初当選を果たした。丹羽裕也元厚生省の地盤を継ぎ、落下参候補ながら初陣を飾りました。第18年から岸田派に所属しています。医師免許を持ち、地元でワクチン接種を自ら行うなど、コロナの専門家もアピールしてきました。政治部記者。ただ、今回の衆院選では、野党が候補者を一本化。保守王国、茨城にあって、激戦区の一つと見られていた。そこで、応援演説に現れたのが、岸田文雄首相や安倍晋三元首相だった。岸田首相は10月6日、茨城6区に入り、6区は大激戦区ですが、何としても国光文乃を勝ち抜かせてください、などと訴えていました。安倍氏も翌7日に応援に入った。結果、国光氏が野党候補に約1万票差をつけ、1回目の当選を果たしたのです。当然、この岸田首相の応援演説をめぐっては、茨城県運輸政策研究会が専務理事名で、自民党総裁岸田文雄氏遊説への参加協力につきまして、と題した案内状を、運輸政策研究会参加の石岡、土浦、上層の関係支部長に送付していた。茨城県運輸政策研究会は、県内約1600社の運輸事業者が加盟する一般社団法人、茨城県トラック協会が1998年に設立した団体です。県内に1の支部がある、茨城6区の場合、石岡支部に石岡市と御霊市、上層支部につくば市とつくばみらい市、土浦支部に土浦市と霞ヶ浦市が所属しています。茨城県連に献金するなど、自民党の支援団体です。協会関係者案内状には、岸田氏の応援演説の日時と場所に加え、以下のような文言が綴られていた。主題の件につきまして、推薦者である衆議院議員国光文乃氏より別店の通り案内が送付されております。略、行政人員につきましては、問いませんが最大で5名以内とし、ご協力いただける範囲でご協力をお願いいたします。国光氏から送付されたとする、別店の文書には、右肩に小さく、事務連絡の文字。そして、岸田文雄、自民党総裁来たると大文字で強調され、演説の日時と場所が記されていた。